しょうかね。あとまあ3強の中でダイエーがねだいぶ出てきている、うん、本当にね。クッサン走れないといけますね。打点も100近辺は間違いなくいくでしょうね。18.44 で続いています。また内側、ブラシ、また内側、19歳で平然としています。速い140、内側に構えている、詰まっている、左足の、まあ、プロテクターの部分で深刻ではありませんが、自打球を当てての部分だと、うん、あとは根比べだという気持ちのスタミナもありますし、お互いでも中西さん譲りませんね。譲りませんね。久保田智之、いいボールだ。まあヤクルトこういうタイプ多いですよね。でもね、藤井とかね、藤井とかね、石川とかね、バットが回りました。取れないというところですかね。僕、うん、はありましたからね。僕たちも特にあの同じポジション同士、今日は高井と久保田が火花が散っています。